しおみんでございます。今どこかというとですね、京都の烏丸とたこ焼き市通りの交差点に来ております。はい、今から行くのね、前田コーヒーさんを目指していこうと思っておりますが、とりあえずねモーニング食べようと思ってますが、今もう5分前という感じでございます。間に合うかどうか分かりませんが、まあ、とりあえず行ってきます。はい、こちらですね、前田コーヒーさん。はい、前田コーヒーでモーニングを食べてみましたという動画でございます。とね、スペシャルにしようかどうしようか迷ったんですけど、あのね、パンだけでね、すっごいボリュームがあるような感じでございました。雰囲気的にはですね、前ご紹介したですね、飯田コーヒーさんとか小川コーヒーさんと割とね、窓がね、ドカッと大きい感じで朝日がさんさんと食い注ぐっていう感じでございますが、こちらね、前田コーヒーさんは窓がないかな、まあ昔ながらの喫茶店というような感じでございました。はい、この辺は好みが分かれるところかなとは思います。またね、比較の意味でですね、ちょっと概要欄に、貼っておきますので、小川コーヒーとかですね、飯田コーヒーとかの動画も見ていただければと思います。はい、またね、京都の情報もいろいろお届けしていきたいと思いますので、チャンネル登録ぜひよろしくお願いします。はい、それではまた違う動画でお会いしましょう。しおみんでした。さようなら。